やほこんにちは、さっこです。東京でボーカルコーチやっております。レッスンの申し込みは下の概要欄のホームページからお願いします。はい、ということで今日はイヴンの Ugly という楽曲ですね。こちらの MV のティーザーが出ておりました。今のところ出てるのはティーザー1ということで、おそらくまあじゃあ2があるんだろうなという感じなんですけれども、一旦ちょっとね、コメントいただいて、すごいかっこいい感じになってますっていうことだったので、はい、早速ちょっと見ていこうかなというふうに思います。前回 Trouble という楽曲がめちゃくちゃまあ良かったというところで、今回もかなり期待値高いんじゃないかなというふうに思うんですけれども、どんな感じなんでしょうか。ちょっとまあ軽く見ていきながら、気になるところは止めていこうかなと思いますので、そんな感じでお願いします。このさ、吐息をリズムに見立ててる感じがめちゃくちゃいいねっていう中のこのリズムで歌っていく感じね。へえ、なんかちょっとホラーっぽいのかな。ちょっと爆破の美術。いや、なんか結構みんなかっこいい系だな。ソーンくんのこの傷から見るに、結構なんか戦ったりとかもしちゃう感じなのかな。ちょっと待ってっていうね、わかるよね。え、爆破？ちょっと可愛い系になってるんですけど、どういうことみたいな。え、ちょっと待って、この前結構かっこいい感じになってましたよね。また全然印象が変わるというか、これがでも爆破のおもろいとこだよね。結構さ、カメレオンタイプっていうか、どっちもね、結構可愛いとか、かっこいいとかさ、なんかいろんな見せ方ができるし、似合うからね、どのパターンでもね。それが面白いですよね。Oh my gosh!タララタンタタラタラタラタンみたいな感じだったよね、これね。え、結構かっこいいんじゃないですか、これは。いや、ちょっと待って、一人一人、一回ちょっとビジュイ。これまず、イジョンヨンの前に、これ、ケイタくんね。ケイタくん可愛いんだけど、ちょっと待って、ビジュアルいいじゃん。これ怖くない？ちょっと待って。あ、これ、ごめんなさい。私、下が道路になってて、上が、まあ、空ですよね。だから、ビルのところで、こうやって、なんか、スパイダーマンみたいに引っかかってんのかと思ったんだけど、違うね、これ。地面を、こう、張ってるような状態なんだ。どういうこと？みたいな。引っ張られてってるみたいな。ちょっと、こう、エクソシスト系みたいな、そういう話？こう、イジョンヒョンに頬の傷作っちゃう感じとかちょっとたまんないですよね。なんかちょっとゾンビ系とかかな、韓国お得意の。で、この地味にね、地味にこのベッドか、これ2段ベッドだか3段ベッドだかみたいな。そこでこう座る、このパクハですよね。てか、なんか画面高度がさ、めちゃくちゃ低くない？あ、すいません。4K にしてよ。ごめんなさい、本当にね。I love it. ここら辺で低音で囁いてくる感じとかもね。で、ムンジョンヒョンもいい表情しますね。あらま。あらまですよね。ちょっと髪短くしちゃってね。はい、あ、はいはい、あ。このなんかつるんでる、この悪そうな人たちっていうね。すごい、もう、ちょっと待って、ユースモンがこの悪くなっちゃう？ねえ。え？こんななんかいい子そうな、好青年がっていう。ちょっと待って、で、ここでなんか、今入ってきた赤髪の方は、これパクジフでいい？ケイタくん？パクジフか。なんか結構やばい集団ですよね。で、しかも、セーターの色とかも違う？なんか派閥みたいなのがあんのかな？結構、そうですね。サバイバーな感じなのかな、この感じで言うとね。ケイタくんね。またちょっとでも印象変わって見えるね。髪型が違うだけでね。なんか派閥がありそうですけどね、でもね。この派閥いかついですよ、これ。え？チユンソかな、これ。チユンソなんかこんな感じだったっけ？いかつー。チユンソの派閥やばいっすね。ユースモンくんの派閥もだいぶやばいけどな。まあ、派閥なのかどうかはわかんないんだけどね。でもここら辺のこの、ちょっとアクロバットな感じとかも、ちょっと戦ってるっぽいよね。なんか
四演奏がさ、だいぶ印象違いますね、これ。髪型のせいなの？なんか、こんな方だったっけ？お顔っていうか。ちょっと印象が違うのと、これパクジフでいい？前髪が被ってるから、ちょっとお顔分かりにくいんですけど、これパクジフなのかな？ちょ、ごめん、もう私ちょっと、このスモン君やばい、普通に。ちょっと待って、サムネ。普通に無理。この、ちょっと待って、こう、髪の毛で白い感じね。あの、シルバー。白い感じってなんだよ。シルバーな感じね。あー、似合うんだ。こういう薄い系の髪の毛。似合っちゃうんだ。ちょっと待って。好きじゃない？パクハやばくない？普通に。この目だよね。でもパクハってね。チユンソの、ごめん。チユンソのね、このビジュアルが、結構想定外っていうかね、髪長いんだみたいな。縛ってるよね、これだからね。やば。このイメチェンすごくない？なんかこう、チユンソがチユンソに見えないんだけど、私が知ってるチユンソがいないんだけど。カビラ、チャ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 ンチャンチャラチャン。このアクセントの立て方と、裏返し方ですよね。うわー、これはね、これはだいぶ楽しみですね、私ね。あ、絶対かっこいいと思う。絶対かっこいいと思うし。これはイ・ジョンヒョンでいい？イ・ジョンヒョン、なんかちょっと待って。脅されてる？脅されてるよね。なんかバチバチみたいなやつさ、背中の方に当てられてるもんね、これ。うん。はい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 。この野郎つって戦ってますもんね、だからね、ここね。ちょっとだからアクション系だ。はいはい。同じ学校の中での、こうちょっと戦いみたいなのか。いや、今回の、コンセプトとかビジュアルも大成功なんじゃないですか。めっちゃ楽しみ。本当にこの前のまずトラブルがめちゃめちゃ良かったし、そういうなんか本人たちの技術的な面ではさ、もうある程度、まあ保証があるというかね、まあ絶対変なことにはならないので、もう曲がね、まああとは良ければっていう、そこだと思うんですけど、うん。楽しみ。もうこれ見ただけで結構ワクワクしちゃうかもって感じ。はい。ということで、皆さんもぜひぜひ、この Ugly MV ティーザー1ですけれども、はい。まあ、またね、2が来ると思いますので、はい。楽しみにちょっと待ちたいかなという感じでございます。2の方はちょっとリアクションするかどうかはわかんないんですけど、はい。とりあえずちょっと気になっていたので、取り上げさせていただきました。いかがでしたでしょうか？公式のリンクですね、下の概要欄の方に貼っておきますので、ぜひ、皆さんも飛んでみていただけたらと思います。カムバックが22日なのかな？うん。はい。あと少しですね。まあ、一週間切ってるので、まあ、かなり楽しんで、聞けるんじゃないかなというふうに思っておりますので、皆さんも、引き続き、ちょっと注目をしといてもらえたらなというふうに思います。はい。じゃあ今日はこんな感じで動画終わりたいと思います。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。